空が青いなはい、おはようございます今日は4月の2日木曜日でございます。はい、ということで今日もね、ちょっと雨模様なんですよ。はい、昨日も雨、一昨日はもう雨、はい、昨日はちょっと散々ね、雨の中ユンボね、修理してましたけども、はい、今日も雨ということで、まあなんかお昼ぐらいからね晴れてくるような予報でございます。はい、皆さんね、ちょっと最近ね、AI 業界の件でちょっとお話したいんですけど、チャット GPT 率いるオープン AI っていう会社がね、有名になりましたけど、チャット GPT がね、はい、でそのオープン AI の会社が、空というね、動画の AI アプリもやってたんですが、どうやらなんですかね、中止、公開中止というね、ニュースが飛び込んでまいりました。はい、私もフットラボで何度かね、動画 AI 使って、作ってきたんですが、どうやら空というね、アプリが、終了ということでございますんで、それとね、毎日私チャット GPT 使ってるんですが、なんか最近ね、なんかおかしいんですよ。はい、ハレーションって言われるね、嘘ついたりっていうのも、だいぶ治ってきたなと思ってたんですが、なんか、ちょっと勝手になんかしたり、変なことしたり、LLM っつってラジランゲージモデルっていうね、その会話の、精度はだいぶ上がってきて、きちんとねこちらが言うことが理解できてるんですが、なんかちょっと違和感を感じて、AI のね、勢力図が、今まではチャット GPT がもうパイオニアでダントツトップだったんですよ。でビッグデータ、大量のデータも持ってましたんでね、はい、ところが今なんかジェミニ、Google のジェミニ、オープン AI は確かマイクロソフトに買収されて、マイクロソフトがチャット GPT、 そして、Google がジェミニということで、なんかジェミニの方がだんだんシェアが増えてきたのかなと、使うユーザーも増えてきたのかなと、そんなような状況でございまして、AI 業界も刻々と状況が変化しております。はい、皆さんスマホで、Android を使っている方は多分ジェミニがね、もうすでに登録されてて、プラットフォームの中に入ってるんで余計、ジェミニの方が皆さん使う側としては、有利なのかなと。チャット GPT はわざわざねアプリをインストールして、立ち上げて使わなきゃいけないという、だんだんその勢力図もね変わってきたというふうにちょっと感じました。はい、今後もねちょっと AI 業界ちょっとね、情報を追っかけていきたいと思います。ということで本日もよろしくお願いします。ニンゲッツはい、それでは毎朝のモーニングルーティンでございます。写真撮っていきたいと思います。こちら写真撮っていきたいと思います。はい、それではさっき撮った写真をメルカリにアップしていきたいと思います。はい、ということで本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。いや、NASA がね打ち上げたアルティメス計画のアルティメス2、昨日ね、打ち上げたわけでございます。はい、ちょっとお客さん来てましてね、中断しましたけども、アルティメス計画、はい、昨日ね、アルティメス2ということで第2弾ということで、有人の、ロケットが打ち上がりました。はい、それで
今回は、月の外周軌道を回って帰ってくると、いうことらしいでございます。それでね、次回のアルティメス3が2027年前後、いよいよ2027年って言ったらもう来年ですね。いよいよ月面着陸、何年ぶりですかね、半世紀ぶりとか言ってましたかね。人類が再び月面着陸して、月の南極を狙うということと、初の女性クルーだそうでございます。はい。で、来年それが終わったらアルティメス今度4で、2028年頃、月面のですね基地の建設開始ということで、いよいよね資材を運んで、月面基地を作るということで、なんと2023年代ぐらいに、アルティメス5ということで、完全にですね月面で、月面基地で本格稼働とで、そこでね、そこを基準にして今度火星とかね、金星とかね、他の惑星に行けるようにそこで燃料を積み替えてとかね、そんな感じになっていくそうでございますから、2030年って言ったらもう本当今26年ですから4年、あとぐらいに、もう月面基地というのができて、そこに常駐すると、そういう時代になってまいりました。はい、ということでね、非常にこれからも宇宙が楽しみでございます。はい、ということで、本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンお願いします。ということで、今日はねちょっとこのまま、ビニールハウスコメリで注文したのが届きましたんで、積んでそれからフットラボの方で下ろしていきたいと思います。ということでありがとうございました。人月。はい、じゃあねコメリで、ビニールハウスを積み込みまして、フットラボに戻りたいと思います。ドローン。はい、ということでね、フットラボの方に戻ってまいりました。はい、コメリ行ってねビニールハウス、積んできましたんで、今からね、荷下ろししたいと思います。はい、でまだね、組み立てはできませんけどね、その前にねユンボでね掘って水道管と電気の配管持っていかなきゃいけないんですけど、はい、ユンボが壊れてますんでね、はい、とりあえず今日は荷下ろしだけということでございます。よろしくお願いします。ということで、フットラボ戻ってまいりまして、荷物をね下ろしていきます。結構ねこれね重いんでございますよ。はい、一人で運ぶんでね、はい、でもね、なんとかなるだろうということで、これからね、立て込みも一人でやっていくわけでございますが、なんとかなるだろうと、一人でできるだろうと、そんな感じでね、今までもね一人でやってきましたんでね、はい、立てていきたいと思います。はい、それじゃあね、ラズパイのこちらのですね、農業×AI ということで、温度センサー、こちらがね温度センサーになります。はい、こちらが5個で、これがね配線図なんですけど、このね、ラズパイのこのピン IO ピンから、こっち側がラズパイなんですけども、直接つないでちゃうとね実際現場で、温度センサーをつける場所が結構離れてたり遠かったりしますんで、これでねコネクターで、着脱できるようにね、作っていきたいと思います。ということで工作の時間でございます。ということで、ラズベリーパイね制御用のマイクロコンピューター、こちらを、センサーをつけたり、電磁弁つけたり、照度センサー、CO2 センサーつけたり、いろいろね、AI に必要なデータを取るために、
マイクロコンピューターを作っていくわけでございますが、そのために、まず実験なんですけど、現場でねやるとね、大変なことになりますんで、机の上でまず実験ということで、ただ実験でつないだケーブルがですね、そのまま実践で使えるようにですね、延長ケーブルも視野に入れながらですね、コネクターケーブル式にして、延長するところは延長すると、延長しないところはそのままコネクターを挿すと、そういうような感じでね、ちょっとコネクターケーブルを作っていってですね、なるべく簡単に脱着して延長できるようにということで今、作り始めましたが、ちょっとねもう細かい作業だったんでね、また次回ね続きをねやっていきたいと思います。はい、とりあえずね、ということで、とりあえず3種類、この G と LCC と D データね、DATA、はい、こちらのね、ちょっとコネクタをね、ちょっと作っていきたいと思います。はい、こんな感じでやっていきます。はい、ということで本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。ということでね、なんか晴れてきましたね。はい、だいぶ晴れてきまして、今日はね、コメリ行って、頼んでたねビニールハウスの、部材を、運んでまいりました。はい、でね、農業×AI、ラズベリーパイ×、ノードレッドというね、シリーズもんでね、やってますけれども、それのね今日はセンサー、温度センサーが入ってきましたんで、温度センサーの用のですねコネクターケーブルを作りまして、はい、そしてね、今度、ソフトで、例えば温度が何度だったら、電磁面を開くとか、水道の蛇口を開くとか、そういうようなね、ちょっとテストね、まだテスト段階ですけどもやっていきたいと思います。ということでちょっと久々にね細かい仕事したらね目がしょぼしょぼになってしまいました。はい、ということで本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンお願いします。ということで以上となります。ありがとうございました。人月